はい、おはようございます。ということで、もう逆光で何も見えへんよ。10月の26の朝の7時半です。ということで、今回も千葉の方に来てるんですけど、昨日がですね、台風の影響でもう雨とかがすごくて、朝だけとりあえず入ったんですけど、もう夕方はもう道とか冠水するレベルの雨で、もうサーフィンどころじゃなかったんで、ここももちろんクローズアウトしてたんで、夕方は1ラウンドもせず終わったんですけど、なかなかないんですけどね。だいたい毎日ちゃうわ、海来たら2ラウンドは絶対するんで、なんかもうこの辺の道とかも全部使ってたんで、そんな状況でもうサーフィンする感じじゃなかったんで昨日はしてないんですけど、そっから1日が経ってですね、で今日はもう雨も何もなくなって、で水も完全に引いて、場所によったら沈んでるところもあるかもしれないんですけど、海周辺は全然大丈夫な感じで、とりあえず波も気持ち落ち着いたんでやっていこうかなと思います。気持ち落ち着いただけで頭半ダブルぐらいのセットが入ってくるんですけどね、でかいね。でもね、今日がね土曜日なんで、そうです、千葉に来てからやっと普通の休みの日が来たんで、やっぱある程度サイズでかくてもサーファー人口が多いからかしてすごいハードやけど、普通に人がねちらほら入ってるんですよ。数えれるほどなんですけど、5人も入ってないぐらいかなって感じなんですけど、そんな感じで僕もちょっと突っ込んでこようかな。で今がね、潮がね引きで、結構で見えへんよね。潮が引きで、引きいっぱいが9時半なんですけど、もうすでに結構引いてるんですよ。で多分ね、僕普段来ないんでわからないんですけど、この辺に岩棚が入ってて、そいつにヒットして割れすぎちゃうんですよね。普通に割れてくれるんやったらいいんですけど、なんかダンパー気味になっちゃうというか、全部繋がっちゃう感じになるんで、うわースピッツ吐いたんで、うわースピッツで、うわースピッツ吐いた。アウト良さそうやな。ちょっとこの辺狙ってるんですけど、この辺はちょっとあんまりなんかパッとせんかなって感じで、やったらああいうアウトのグーフィーとか狙うのもありかな。これあんまカメラでサイズ感伝わらないですけど、めっちゃでかいですからね。多分普段ここの海見てはる人とかやったら、白くなり具合見たらでかいんやなってわかると思うんですけど、ちょっとサイズ感が伝わりにくい。でいろんなところに人が入ってるんですよね。あっちの岬にもなんか、僕目がいいんで結構人とか見えるんですけど、あっこの岬にも人が入ってて、であっちの端の方にも人が入ってて、そんな感じで結構人はちらほらいて、そんな感じで結構やばい割れ方してるんですよね。こう岩棚にヒットして割れる感じなんで、もうなんか波というか水が崩れ落ちるみたいな、そんな状況なんですけど、多分他に行ってもパッとしないんで、ここでやっていこうかなと思います。じゃあやっていきますか。半日昨日できんかったんで、ちょっとだいぶ体が楽になったんで、思いっきりやっていこうかなと思います。じゃあよし、やっていきます。やっていきます。Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you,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 はい、ということで上がってまいりました。想像以上にでかかった。長い板欲しいぐらいに。ここのブレークめっちゃやばい。多分ね、下に岩棚があって、ビーチブレークの感はいいんで、そこはね、まだゆるーく割れてるんですけど、岩棚にヒットした時に、そこでバッて当たったら一気に掘り上がってくるんですよ。それがめっちゃパワーある。もうドルフィンなんてもちろん効かへんし、ぶっ飛ばされるからめっちゃ怖かったです。入って一発目に、なんか普通に深いセクションからゲットしてて、で沖に浅いブレークがあるの全然知らんくて、普通に行ってていきなりでっかいの食らって、それもチューブ巻くような掘り方してるし、そんな感じで結構迫力ある海の中でした。僕が乗ってたところってインサイドからっていうか陸から 100m ぐらいアウトで割れてるアウターリーフみたいな感じで、そこの浅瀬で割れてる波なんですけど、これは安易に入る波じゃなかった。結構でもね、普通にみんな入ってたんで、やっぱ千葉ってレベル高いんかな。多分関西でこの波来てもなかなか人数ってそんなおらんと思うんですけど、今普通にサーフポイント風になってるんで、すごいなと思って。やっぱレベル高いというか根性というか、なんか波のサイズとかに対しての耐性がすごいあるんかな。最初怖かったわ、めっちゃ。テイクオフも全然間に合わない。6ぐらいの板欲しい。58で突っ込む波じゃなかった。テイクオフが全然間に合わない。そうよ、ウミガメ見ました。ウミガメがね、呼吸しに上がってきた。民宿ウミガメってある。ウミガメ2回ぐらい呼吸しに上がってくるのに、てな感じですごいサイズのある波でやりました。なんやろ、ここのブレークめっちゃ怖い。他のビーチブレイクとかと全然違うの。すごい恐怖心が。下の岩棚のせいなんかな。大体割れ方ってこう同じ海やったら大体一緒なんですけど、緩い波から急にその浅いところにヒットしたやつがほんまにね、水が丸々落ちてくるようなこんな厚みのね波が落ちてくるんですよ。その時がやだ。で今がですね、引きいっぱいからの上げに向かっててですね、
なんか海の感じ見てたらだいぶなんか波が落ち着いたというか、落ち着いていく傾向なんで、そんな感じで最後はまだ慣れたんか優しくなったんか分かんないですけど、なんとか乗ることはできました。終わっていくか。緊張した。はい、てな感じで今回の動画終わっていこうかなと思います。高評価、コメント等々いつもありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。ということでありがとうございました。結構スピッツ履いてる。本当に切れてる。